はい、のんち TV 始まりました。今夜のゲストはヒールはアメちゃん出てくるよ、萌子です。メイン MC のピースの角度は自分向き、のんちです。よろしくお願いします。今回紹介するのは、はい、みかんの牛乳寒天。元気だなこれがだね、もう見た目は僕は大好き、これ、うん、あ、なんか給食っぽいからでしょ、うん、給食出たよね、これね。確かにそうかもしれない、うん、で給食っていうものがあったことも忘れてましたね、はい、こないだあら、なんかさ、はい、何を血迷ったのか、はい、こういうのに粉チーズがかかったゼリーが出てきたことがあって、はい、子供たちがみんな、うん、これまずいとか言ってたもう大騒ぎになったんですよ。それはそんな思い出しか、萌子は食に興味がない子だったんでね。あ、俺も巨食でも、俺もだよ。ひどいぐらい食べなくて、おやつだけは食べるとかいう子でもなくね、うん、食べるという声がしない。俺も大嫌いだって食べる。ガリガリだったでしょ、うん、そうなのよね。友達ん家にね、うん、僕鍵っ子っていうやつだったから鍵っ子、なんていうの、家に帰る時に、はい、自分の鍵を、うんうん、だったからさ、うん、たまに他の家に帰るみたいになるのよ、うん、誰々くん家行ってた。ああ、うん、なるほど、うんうん、そうするとさ、うん、毎回パーティーなのかと思ってた。おかんちの食事がすごすぎて。うん、あ、でも、うん、確かにのんちのお家の食事は、なんか伝説系のいっぱい聞いたことあるよね。ほんとにすごい。お弁当の、あれちょうだい。お弁当の、あれちょうだい。私のお弁当はいろいろあったんだけど、ご飯におかずがいちごだけとか、ご飯に次の日、違う日は羊羹、今でもすっごい覚えてるのはもうご飯と羊羹だけですよ。そういう感じの、すごくない？羊羹って、そんなのがずっと続いてたんだから。いや、ママチャレンジャーだわー、うん、高校生になって、うん、パンとかが買えたわけ、うん、あ、購買でね、うん、俺はもうそっちが良かったわけですよ。ねえ、どうせならいただきますママ、で、そっちにしてくれてたらいいのって言われた。え、そんなんでいいの？あ、そんなんでなんだ。そう。で、よくさ、エビフライとかあったじゃない。エビフライとか、うん、ああいうのがさ、お弁当用のね。そうそうそう。あんなのがいいって言ったら、うん、え、そんな冷凍もんでいいのって言われた。あ、そう、そういう意味なのね、うん、そこは。そう。で、常に喧嘩してたけど、そうすると、なんていうの、専門学校、料理専門学校みたいなのもなんか行ってんの。うん、うん、その別にあれだよ、そのなんていうの、うん、プラスよ、うん、うん、え、そのなんていうの、ちゃんと大学普通に行って、うん、うん、さらにね、そうそうそう、え、うちのおふくろがいつも言うのは早稲田決定上智って言ってる。あ、すごい、それを付け加えたよみたいな。あの早稲田決定上智だからねって言って、上智で上智じゃないんだよみたいなことを言ってる。ここね、大きな違いですよ、ね。そうそう。そんな感じで。それでも、はい、いいですね、羊羹。どういうイメージしたらこうね、すごい羊羹。そぼろ弁当がいいって言った日、うん、日がありましたよ。もう人のチームの人の弁当見て、うん、3食のね、うん。そしたら茶色だと。まあでも、うん、間違ってないです。そぼろですからね。そしたらさ、もうそれで1週間ぐらいずっとさ、もう美味しいって言ったら最後。嬉しかったんだよ。これ絶対ね、まとめサイトでやった方がいい。そうですね。あれね、泣けるから、マッチで。へ、あの、お弁当シリーズとかのは、本当に泣ける。へ、まあまあ、ちょっとさ、死んじゃった系があるわけよ。泣けるって、俺なんか毎日泣いてたよ、マジで。そういう泣けるじゃないか。不死家庭で、父ちゃんにまずいって一回言っちゃって、本当は父ちゃん泣いてたよね、みたいな。もうね、やばい、あれは。本当に泣くから、絶対。やってみて。でも美味しい牛乳寒天、うん、ね、これなんかみかんが入ってるから牛乳のコクが際立つ感じで、うん、今日のゲストは誰さんなんですか、うん、今日のゲストなんだっけ、忘れちゃった。なんかすごいルックスいいですね。なんかちょっと最高ですね。これさ、
ゴムがきつくて痛いんだけどね。そういうな、絶対後になってると思いますよ、後で。まあそんな感じで我々ライブやってますんでね、はい、ライブやってますよ。我々も二人のユニット、うん、カンテンツでムード歌謡世界を撮ろうと思ってますからね、うん、はい、はい、まず最初の2人のデビューライブはタワレコかな、うん、タワレコインストアライブで、インストアライブはタワレコかな、うんうん、あの YouTube が、ね、あの YouTube が生んだ2人なんか絶対みんなは行かないとこがいいな、行かないところ、うん、まあ、失礼な言い方、東村山店とかさ、あちょっとみんな行かないと、ね、平方どこそれ、大阪ね、大阪だよね。そうそうそう、あの平舞って書くとこ、そう、うん、そこにあのー昔ね、お世話になってる。あ、いいです。よし、いいね、そこだ。はい。浜松経由でそこだな。うなぎ食べてくぞ。あーしゃ、それでは続きは、はい。もえこチャンネルで。はい。本日は北海道産牛乳使用のみかんの牛乳寒天ご紹介いたしました。また、あ、ね。